よし、これでいつでも宙を舞えるな。とは言っても傷が癒えるまでは許可しないぞ。忠勝、お前の中に無数の明るき絆が見える。はい、まさにまるで家康様に沿うもう一つの西日のごとく。知らないな。主は怯える草敷きの獣か。ええと、せいせい。だが、むざむざと衰えはせぬ。何故にあの日、主を止めなかった。主が動いておれば、すべては変わったやもしれぬのだ。豆よ、豆玉。太閤の拳骨に比べれば、太閤の世では不服か。決して分からぬではないが。お前に何かあればみんなが泣くんだ。分かるだろう。貴様ら期待の押しを仰せのままに。心なしか、忠勝様のお体が死んでいるような。我のたしなみか、星読みを少々な。ヘそぶな行部、余裕を見せ、打弱とそしられるのは不愉快だ。屍の山を行母殿ただ一人で気づいたと。今度もまた傷なく戻ってきてくれ。遺言を聞かせよ。いや、あんな恐怖を。なんかもう怖いってところじゃねえよな。我を白々しく思うか。この装いではまあ無理もない。気を抜くなよ。打ち漏らしは俺たちが何とかするんだ。忠勝、わしらの姿でみんなに希望をもたらそう。忠勝様のみ？いや、我らも徳川の一兵よ。今はとにかく兵を失えないと。無理をさせてすまないが。天を仰ぐか、主を仰ぐか、目下の悩みはこれに尽きる。話しかけてくれるな、手玉遊びをしそうな。いつもの行部とは違う。そんな予感がする。あぐらがそうか。こうかこうか。それ以上失敗したら怒られるぞ。近頃の我はな、裏側がざらめいてたまらぬ。
いかなる戦においてもただ勝つ、それが戦つだ。今からお前をぶん殴れ。お前も俺をぶん殴れ。今一度悩め。我を撃てば幸へとなるか。空爆。戦つ。集中していこう。敵もまた強い。やれ。これも絵にしよう。手を立ててやる。うん。やれ。もし不吉なまたがるか。わしはまた一人大事な友を失ったのだな。それがしの指揮を信じよう。きっとうまくいく。これで引かぬとは。敵も必死というわけか。力の差が歴然としておりましたぞ。と呼ばれたく泣くばちゃんとせよ。手持ち無沙汰よ。不吉の種でも植えておくか。いい、俺は置いてけ。もう走れねえや。勝てん。この戦勝てますぞ。それ以上失敗したら怒られるぞ。10万分の1とか思ってると大怪我するぜ。結束ならば地方いずれの軍にも劣らぬわ。その信念わしの元まで届かせてみろ。戦場で強いっていうのは正義なんだよ。なんぞ返事だ。よもやこれしきを読めなかったとは言うまいな。さてうごめき、念頭は他の部隊の穴埋めよ。必ずや果たしますれば。聞いた話だが、あの弾は覗いた者の死に顔を映すとか。者ども、ここで力を示すが誠の中心ぞ。まだやるか。この程度じゃすまねえぜ。立つのだ。戦はまだ終わってはおらぬ。空爆よ、星を表せ。あの日我がいち早く主を止めていれば、いや身も鼻もなき昔語りよ。行夫、そうか、気づいていたのだ。きっとお前も散々葛藤したのだろうな。その術、実は糸とかで釣ってんでしょ。そうっすよね。ねえ、やってみせる。見つけた。わしが傷つくだけで済むならあまりにも安い代償だ。絆慣れ合い。なんですかこれ。
数字金入りのアホだね。閻魔帳に乗るくらいだしね。何も言わずとも支えてくれる、そんな絆の温かさ、きっとお前にも分かる日が来るよ。またね。面倒の種がまた一つか。さあもどこぞで見た顔よな。誰か一人はやった力には誰も抗えない。いや違う、絆は不滅だ。しまいか、さようか。なら今一度満天の夢に興じるとしよう。